この場所って8割の確率で生ぐついてて、絵面がいつも同じだから動画撮るにはいまいちなんだけど、おっぱいでホッパーするポッパイの私、実はナマズで入婚。まだ最後までしたことなくて、前にアシストフックつけて途中でバレたに対して経験メーカーつるしさん、私に生で入婚したくてここに来たんだって。で、やっぱりいたね。ナマズのサイズの割に引くのもこのポイントの特徴だよね。足元が深いから。気持ちいいね。ナマズで入婚、わしづかみはできるのかな。ぬるぬるしてるから無理っぽいってほんと？やった！生入婚。次はプルンプルンバスト。濃いよね。